あ、どうもレアです。島根県に住んでて、複数好きな高校3年生です。今日はこのニードルスの 21AW のジャガードのコーチジャケットを使ってスタイリングを組んでいきたいと思います。じゃあこのニードルスのベルアのトラックジャケットとどうしようかな。パンツ、どうしようかな。ワンチャングリーン決めた。じゃあこの発色のいいグリーンで。なんかブルー系がいいな。やっぱこれじゃなくてパンツがむずいっすね。どれにしようかな。トラックパンツがあったのは最強なんだけど。ガーメントのツイード、いいかもっすね。これいきます。これいけるな。 OK、 はい、多分これで、はい、多分いけますね。今日紹介するこのニードルスのコーチジャケットになるんですけど、このオリーブとブルーの2色展開になってて、でこの特徴といえばこのジャガード柄っていうんですかね、この柄がこの刺繍になっていて、これもちょっと面白いポイントですよね。もう一個面白いのがこの裏地がですね、裏地が紫になってるので、ここでニードルスのが表現されてるなと僕が思って、今日はこちらを使って、こちらとこのその定番のこのトラックジャケット、こちらはベロア素材になりますね。ベロア素材にすることによって、このなんかこいつと組むことによって柔らかい雰囲気が出るのかなと思います。それではこれで組んでいきます。どうでしょうか。身長185センチ、体重61キロ、着てこのサイズ感ですね。で上がニードルスのコーチジャケットの S サイズで、インナーがニードルスのベロアのトラックジャケット、サイズが M です。でパンツがガーメンズのツイードのパンツになります。自分的なこのなんか同系色で合わせた感じで組みました。でなんかこのコーチジャケット、今気づいたんですけど、中綿履いててめっちゃあったかいですね。でなベロアのこの柔らかい感じで出て、自分的には結構気に入ってますね。後ろのシルエットとか特にこのやっぱ柄を生かしたかったんで、なんていうんですか、まあ、できれば無地のパンツを持っていきたくて、このツイード生地のパンツ持ってきて、まあなんかちょっと細かいラインが入ってて、なんか、まあ、柄と柄って言ったんですけど、細かい柄となんか大判な柄みたいながなんかマッチしてて、まあ、自分はまあこういう感じなんですか、こういう感じが好きなんで組んでみましたね。自分はなんかそのギミックが効いた服が好きなんで、ちょっと規則性がある服をやっぱ自分に入れるのがなんか自分のなんかテリトリーというか、なんですかね、そんな感じですね。はい、いかがでしたでしょうか。僕のインスタグラムはここのこちらの方に貼っておくんで、ぜひフォローしてください。ではさようなら。